今日は金峰山のサルスベリーコースを、非常に軽装で登ろうとしています。今のおじさんたちなんかみんなスニーカーだったよ。スニーカー、まあそうだろうね。わざわざ着込んでくるようなところでもなく。こんにちは。こんにちは。ね、やっぱ自分で買った登山靴を鳴らすために歩くとかいろいろあるよね。うん、あるよ、そら道具、うん、山に行く前のね、道具の鳴らしとして、で、今からサルスベリというところですが、まだまだ今からなので、お、ちょっと警戒が見えてまいりました。左入るぜ。あ、左、あ、左か。あ、本当に、うん、ここです。サルスベリはここから左に入っていくそうです。レッツゴー。これ真っ直ぐで良かったんだもんな。これは直投ね。うん、うん、あそこが花岡山だな。うん、よし、こっち。でれれってれ、でっかいミミズの切れ端が、うひょー、なんだこりゃ。本体はどこに行ったんでしょう。ほん、まあ、今のは頭ですけど。あ、ちょっと待って、これほんとついてる場合じゃないな。ちょっと、ステッキ5合目長いんで、ちょっと短くしないと危なそうです。以上、途中のレポートでした。今6合目です。売り肌か6合目。これをまっすぐ、うん、売りの肌をしたかい。そうそう、先に人がおらんとね、今度臨場感がわからん。平均斜度34度。それの出る？いやいや、ごめん、書いてあったよ。いや、一番下で見たやつ。見たやつだろ。うん、これの結構きついとこだね。うん、いや、これ34度じゃないんじゃないかな、今ここは。結構やっぱ40ぐらいあるとこある。あると思う。ご覧のように足場がですね、結構雨上がり跡っていうのはツルツルで大変滑りやすい感じになってます。そこを今登山靴で歩いてるんですけど、ビデオを撮りながらっていうのはちょっと、片手が下がってしまいますので、用心して用心して。今も後ろ足がずるりと行きました。改善点を出す。よいしょ。よ。ほら、違った。違った？うん。よいしょ。よいしょ。今。右ルートね。右ルートね、これ。はいはい。ほら。もう何合目？ここから側が、また 44.9% だぜ。なんて？ 44.95% 今から。これ7合目。皆さん見ていただけますか？4号か7号は楽だった。44.9%。9合目はきついだ。うん。9合目からはもうあれが階段だ。あ、これが迂回路で、うん、これがサルスベリー。よいしょ。では取っていこうかなと思います。よいしょ、うん、今こういう暴走族みたいなのまでここまで来て、マジでこんなとこに面汚し、自分で消しに来い、誰か知らんけど。告知しました今。いらんかね。うん、大丈夫、今のところ。これからだろう。
写真は一枚も撮れてませんが、今日はビデオでご了承いただければと。っていうか、YouTube ご覧の方はいつも動画です。そうです、そうです。確かに。後ろを振り向くとこんな感じです。思いつだけどね。9号目、8号目か、はい、よし、ビデオはここまで。でした。それではまた。まあ、やっと9号目うっとね、やってみました。はい、汗が噴出してます。息が上がってますが、そんな離れてないですけどね。もうすぐだったろ。すぐだった。すぐですよこれ。何分？もう20分ぐらい、ね、はい、20分でした。金峰山の山頂に着きました。神社があって売店があって、あそこから島原の普賢の方が見えるはずなんですが、今日はダフにかかってて展望は望めないでしょうね。ああ、こうやって鍵をつけるのはよろしくないですね。これはもうカップルたちが本当後先考えずに、はい、残念ながら展望はこんな感じの山頂でした。テレビ塔も、あれです。分かった。おお、おぎ、ひらちゃん。おぎりクワガタでした。迂回してきた登山道もですね、北回りだったっけ。北じゃないのか。迂回したら4号目のところに、連結されまして、最初の駐車場に着くようなルートでした。まあこんな感じでずっと続いてます。うん、往復1時間かからないかなっていう非常にライトなトレッキングです。なんとか言ったっけ、火の用心でした。野外救急箱があそこに。
単車進入禁止とあります。さっきトライアル車は入ってこれるかななんて思ってたんですけど、同じようなことを考える人間がいるのでしょうか。単車進入禁止です。前元のトライアルの皆さん、ご注意ください。よいしょ。はい、ここが、綺麗なトイレです。